はようございます。前回長潮で今日絶対いい撮影できるじゃろうと思ってカメラ持って出たんですが、ちょっともう最後の最後まで散々でして、ただ最後ヒラメがいたんでなんとか。あとね、意外に撮るか撮らないかも重要なんですけど、もっと重要なのが相場。実は相場なんですけど、相場がめちゃくちゃ良くて本当に助かりました。この間も悪い潮じゃないんですけどね。でその前は長潮撮影して良かったり、この春とか秋に朝と夜の潮がこう逆転するこの瞬間、ここら辺が一番難しいですね、毎年。前回もね、チヌがもっといるかなと思ってカメラ持って行ったんですけどいなかったんですが、今日はさらに潮来て大潮なんで、どうなるか分かりませんけど、いい映像がお届けできるようにベストを尽くしたいと思います。今日も柿いかだのところからチヌ狙いでスタートします。もうさらいしてるんですよね。半分ぐらいイカダ撤去したんじゃないでしょうかね、今もう。さらいっていうのは落ち柿を取ることです。なんかちょっとチヌ少ない雰囲気が。ぐらいいけるかなと思ったんですけど、でもよしとします。なんか他のもんもね、今日はシャコとかシャコ結構見えてるんで、もう全然よしですね。こっちよりもあっちの方が牡蠣のさらいしてるんで、あっち側行ってみましょうか。動画にシャコがすごい。でもいつもこれぐらいいるんですよね。ぐるっとあっち行って、あっちをまっすぐ通ってまた U ターンしてこっち帰ってきたいと思います。黒ナマコでも本当の黒ナマコではない、ただ色が黒いだけです。青ナマコですね。辺りからさらいしてる方向の沖側へ向けてぎゅっと回りましょう。さらいしてるとこほどね、チヌがやっぱこう慌てて逃げようと出てきます。さて、おるのかおらんのか。片網しか入ってなかったですけど、全体的に非常に春っぽい。シャコがとにかくすごい。ちょっと小さいな。やっぱ小さいほどやっぱりね、よく黄色。桁でこれだけチヌ入ったら、チンコギできたらもう多分5倍ぐらい入るんで、もうチンコギで昼でもこの辺やった方がいいかもしれませんね。タコは結構やたらもっこりしてるんですけど、何がチヌか落ちてない。お、マジで？すごいの来た。やった。でもシャコ消えましたね、見事に。でも全然いいシャコ消えてくれ。シャコ消えてくれてももう全然いいですね。一発がもう1日のシャコ分以上。すごいの来ましたね。これは3キロ。うわ、すごい。しっかりエラを洗ってきます。でもこれ時期的にね、そんなもう明日の朝まで持たないとかっていう時期ではないし。
朝一からこれは今日もほんとヒラメは、まあ、いないこともないんですけど、そんな当たるとこじゃないんですよね。よいしょ。すごかった。これは今日はもう多分安心ではないかと。やっぱり塩返しでしたね。何度見ても太い。見え始めました。冷た貝、姫冷た、これぐらいの方が美味しいですね。ゴリゴリしない。かきいかだから離れたんで、またちょっとかきいかだの方へ。インテリアに良さそうですね。なかなかの太鼓、これすごい。そろそろ完全に潮が止まる時間ですね。ブイにもう潮の水が当たってない。12時満潮なんで、だいたいこの辺だと1時間半ぐらい前潮が止まります。ちょい沖だと2時間前。昨日終わったのかと思いましたが、1時だ。もう終わってきましたね。4つでした。これなんかめちゃくちゃいいですね。尻尾の先まで入って、ワカメももうあっという間に大きくなって、こんなすごいあっという間ですよ本当に。3月になるともうこれですね。ワカメのしゃぶしゃぶコメントいただいたんで、やってみるといけないですね。ちょっと魚場変えたいと思います。よいしょ。悪い時間帯にしては。ただこの時間帯はもう全カットか、もしくは撮影しなくてもいいかもですね。こっから先はもう今山のてっぺんです。サイドグラフ意外に多かった。 U ターンしてもいいぐらい。この時期もういないんで需要すごいんですよね。でもカニ1。
山手ですね。なんとよいしょ。珍しい羽箔貝の中身入りね、ちゃんとひげも出て、昔は上水島の方行けばいくらでもいたんですけどね、もう環境に合わなくなったんでしょう。久しぶりに見ました、中身入ってんの。いい時間帯なんで、チヌは散ったようですけど、こっち。チヌは少なかったですけど、いいキャッチでした。また待って、キャッチで棚になります。あ、ね、こういうね、隠れキャラがね、危な。弱っとこう。もうカニがないです。嬉しい。ここでのカニおまけは嬉しい。ではそろそろ寄島向けて漕ぎながら帰りたいと思います。港の沖に着いたらちょうどラストになると思います。ちょうどこれボーナスタイム、干潮が次は4時間前なんですけど、他のものの入りまで全然違いますね。飯田この入りですよ。2番で寄島に着く予定だったんですけど、1番で着いてしまいました。ゲタが少なめでしたね。硬い方行ってももう一番しようかどうしようか悩みますが、カキ殻のとこ一番だけやってみましょうか。港から遠坂漁ラストです。朝行ったところです。入らなくなったんで移動してもやっぱりいい時間帯だと入るというね。うわ、これはすごい、うまそう。これまた。では帰りたいと思います。1234567、お疲れ様でした。帰りましょう。はい、お疲れ様でしおた。疲れ様でした。はい、この間赤字かと思ってヒヤヒヤしましたが、はい、今日は大量です。やりました。今の時期にした。今日はなんやか冬瓜、どうかな。なんとシャコも多め。お、さっき今。これだけ売ったらなんと飯田湖まで取れて、今日はおお、ほんまで。あんまりやってないんで飯田湖のところ。それでも塩貝とね4番ぐらいしかやってないの、飯田湖のところ。おお、いつも何番ぐらい。いつも12、3番やってあれだけ。今日4番でこれ。すげえな。すごいじゃない。すごいよ、まあ、おるわ。そうなんよ。まあ、ちょっと選んでですけど、赤いのは柄。童顔が入って間違えた。ちょっと後で寄ります。はい。こっちとこで。カニは2つだけでしたが、昼のボーナスタイムで、はい。こっちとこれで。これで12キロ、20キロ、30キロ、40キロ、46キロかな。46キロ。はい。まだおるが、ちょっと。こちらは競りにかけたいと思います。はい。朝のボーナスタイムにこちら。おお、めちゃめちゃおりましたね。
もうそれを見た時に安心しました。はい、なんとか今日もなるべと思って。もうこれ見た瞬間にもう、丸と以上でした。はい、お疲れ様でした。皆さん今日もハードワークポッケお疲れ様でした。カナディアンクラブ12年おすすめしてくださったお酒を進めていきたいと思います。なんと12年なのにお値段2000円、お買い得すぎですね。素晴らしすぎる。色がめちゃくちゃいいと思うんですよね。オークダル熟成です。にゃんこ氷、グレーンモルトですね。シングルではない。アルコール分 40%、 原産国はもちろんカナダ。甘い香り、キャラメルですね。バーボンのようです。とても美味しそうですね。まあグレーン入ってますんで甘い香りもします。色もめちゃくちゃいい色。いただきます。香りがめちゃくちゃいいですね。びっくりします。ナッツの感じもしますし、キャラメルの感じもするし、最後ちょっとスパイスな感じもします。2000円とは思えません。とっても気に入りました。これでいいんじゃないかな。もう2000円なら。香りがある方が好きなんですけど、香りも甘い香りがもうとってもいいですね。なんか他のウイスキーにないような、なんだろう、最初に飲んだ時の感じが、最初にちょっといい香りとフルーティーが来て、その後ちょっと甘くなって、その来る順番とかもめちゃくちゃいいですね。これかなりびっくりしてます。2000円台のウイスキーでいい香りは明石ウイスキーですが、もう完全に超えましたね。低価格ウイスキーのナンバーワン。あといくら低価格でも12年ってないですよね。だいたい8年ぐらいですもんね。12年で2000円でこの味はもう香りから甘み、この味のいろんな多彩な味が来る感じとかも全然ロックじゃなくてもストレートでもいけそうです。シャコズです。いただきました。ロマネスコ。最近ちょっと道の駅で見ますよね。瀬戸内市の兄貴にいただきました。当然ウイスキーは合いませんので、お酒は煮酒に変わっております。ガツンとくる激うま焼酎です。ちなみにこちらはだし汁です。に梅干しをありがとうございます。に梅干しを溶きまして、これも視聴者さんに教えていただきました。シャコズからいただきましょうか。うまっ。小餅シャコうまい。この弾力がすごい。わかめはですね、もう3月なんでちょっとゴリゴリ感出てます。めっちゃ綺麗になる。こんなに綺麗に。これにだし汁に梅干し溶いたやつです。できるだけちっちゃいわかめを選んでね、柔らかいやつを選んだんですが、視聴者さんにですねもう教えていただいたんですけど、これ最初に考えた人も天才ですね。わかめのこんな美味しい食い方があったんかという自分の中でわかめの美味しい食い方、今までナンバーワン普通かもしれませんけど、わかめの味噌汁だったんですが、これも余裕で超えてきましたね。わかめの味噌汁を。これはもうマジでおすすめですね。だし汁に梅干しを溶いたやつにしゃぶしゃぶをつけて食べる。天才的に美味しいな。これカナディアンクラブもびっくりしたけど、これもびっくりしてます。ちょっとこれは本当にマジでうまい。ただメインはですね、イジポンママさんが車庫でこれを作ってくださいました。いきます。はい、では今日はこちらになります。これです。イジポンママさんの力作シャコ丼、めっちゃうまそうじゃないですか。卵少ないな。でもちょっとそんなことない？いやいいです。大丈夫です。ただ一味をください。学生時代関西で過ごしたんですが、関西の先輩が丼に一味をかけてるのを見て驚いて真似したらめちゃくちゃ美味しかったんで、それからもう丼は一味を振ってますが、ちょっとまずはこのままいきましょうか。とりあえずね、せっかく頼島のお隣笠岡市にですね有名なシャコ丼のお店がありますが、そこの丼とは違ったように作りました。カツ丼のように作ってます。いただきます。真ん中いきましょう。
当然のごとく美味しいです。びっくり。ただやっぱり自分は辛いもん好きで一度これやってからハマってるので、ちょっと振りかけたいと思います。本当はですね真っ赤になるぐらいいきたいんですけど、これぐらいで食べてみます。いただきます。小餅のシャコ美味しいですね。やっぱり歯ごたえがすごい。しっとりパートより個人的にはカリカリパートの方が好きですね。これカリカリパート美味しい。今日のはつゆだくではありませんけど、つゆだくでお試ししていただいてもいいかと思います。今回もご視聴ありがとうございました。つゆ入れようか。つゆ入れようか。つゆあるの？あるよ。ちょっとつゆだくでお願いします。それはでもこのシャコ丼が美味しいのはもう想像できるやん。もう食べる前から分かってるというか、わかめのだし汁に梅干し溶いたしゃぶしゃぶは想像できんが、めちゃくちゃうまい。つゆだくの方がうまい。シャコカツのカリカリ感なくなるけど、シャコつゆだくやっぱ美味しいじゃと。毎回海苔になってしまうけど、海苔やってもうまいな。パリパリの海苔をパーッ。これは美味しいよね。シャコ丼食べる？いらんか。